7月の3日日曜日ですと。天候はまあ晴れ、風、強風です。猛烈に風が吹いています。あんなに吹いちゃった。今日持ってきたのはこの日記。ちゃんと飛ばせるといいな。もう一日頑張りましょう。両面テープ忘れたな。これ今日